パートナーのいびきがうるさい。寝ても疲れが取れない。眠りが浅い気がする。それ、いびきが原因かも。いびきは睡眠が阻害される病気です。いびきをかくと睡眠の質は低下。健康に対するリスクもあります。スリームは気道内の呼吸音から正確にいびき、無呼吸を検知して優しい振動刺激を与えることで気道周りの筋肉を引き締めたり、無意識に寝返りを促すことで快眠へと導きます。スリームでいびきをケアして快眠を手に入れてください。